こんにちは。旅クラブヤマト、アスカと、ツツジと、レイナよ。今日は、近鉄大阪難波駅からお送りするぞ。ついに近鉄が誇る、あの観光特急に乗るんですね。ああ、この日を何年待ちわびたか。今回はここ、大阪難波から三重県賢島までを結ぶ、観光特急、島風を乗り通すぞ。たまに見かける青と白の特急、私も一度乗りたかったのよ。奈良県民としては、八木屋西大寺で見かける、憧れの列車でもありますからね。随分早めにホームに着いてしまったが、列車の到着シーンを撮りたいからな。始発駅から乗りたくて、わざわざ難波まで来ましたからね。近鉄のフリーキック、島風も乗車券分は払わなくていいから、お得よね。難波駅って、神戸まで線路は続くとはいえ、一応終点なのに、線路は2本ずつなんですね。たくさん列車が来るのに、よくさばけるわね。神戸寄りのトンネル奥には、阪神へ直通する線路の他に、引き上げ線という線路があるんだ。そこへ運転を終えた列車を待避させて、列車が空いたタイミングを見計らい入れ替えをするぞ。私たちからは見えないところに、終点らしい設備があるんですね。ちなみに難波の次、阪神桜川駅の奥にも、さらに2本の引き上げ線が。あっか、来ますよ。おっと、すまない。見逃すところだった。皆さんも、スマホやカメラを構えていますね。やはり人気の列車だということが伺えます。空と海を思い起こさせるブルーとホワイト、爽やかな色が伊勢志摩への旅を盛り上げてくれるわね。志摩風は他の特急とは一線を画す様々な特徴がある。賢島までの旅路で堪能していこう。私たちの乗る1号車は、先頭なんですね。マッサージチェアかしら？詳細は後にするが、本革を使用している高級座席だぞ。さあ、伊勢志摩を目指して、約170キロの旅の始まりだ。あの、先頭車の一番前だったんですか？よく撮れましたね。販売開始の10時まで、サイトに貼り付いた甲斐があったぞ。アスカと二人で頑張ったのよ。運が良かったわね。一段高い位置に座席があるんですね。ガラス窓も大きく、景色を見渡せそうです。この電車は、こんな視点でトンネルを見るなんて、なかなかできないわよね。一般車や汎用特急でも、まず見られないだろう。これだけでも特別感は十分。日本橋駅ね、通過もダイナミック。対面する両側のホームを同時に見られることも、この全面展望でないと、叶いませんからね。最初の停車駅、大阪上本町だ。ここから乗る乗客もいるな。あ、反対側のあれ、奈良のラッピング電車ですよね。奈良線を走っている、奈良シカトレインだな。外だけじゃなく内装も凝っているぞ。確か床に、草むらの模様が貼られているのよね。
今度じっくり撮ってみましょ。光が見えたわ。地上へ出るのねー。そして間もなく鶴橋駅だ。 JR から乗り換えてくる乗客も多いだろう。この辺りは他の特急と同じこまめに止まるんですね。大阪府内はこの鶴橋で終わりだ。次止まるのは大和八木だぞ。鶴橋の次は大和八木。ここからは大阪線へ入るんだが、こっちの一番ホームなんだな。普段ここから八木へ帰るときは、向かって右側の2番線の方ですもんね。これも特別ってことなのかしら？テーブルも大きいな。先頭座席の特権か。驚愕なのは、一人でこの大きさってことだ。せっかく先頭座席を取れたんで、今回の動画は、この画角が、大半を占めることになるだろう。あらかじめ、ご了承くださいってやつですね。島風の座席にはこのプレミアムシートの他にサロン席と個室がある。個室の写真見たけど、あれもいいわね。ソファーがあってお部屋みたいだったわ。人数が増えればそちらも利用してみたいですね。で、私たちが座っているプレミアムシートだが、これが島風においての標準席だ。アーバンライナーなどのデラックス車で使われる1対2の座席配置で、シートピッチは 125cm、 JR の最高位グランクラスに匹敵する快適性だ。簡単に言うと、島風は全席がグランクラスレベルなのね。それでいて難波から賢島で特急券プラス島風車両券2690円というお手頃価格だ。近鉄のフリー切符があれば乗車券分はかかりませんからね。な、この贅沢さで私たちでも手が届くんだからありがたいものだ。この布施駅から大阪線へ分岐だ。何度も通った路線もこの視点からだとワクワクしてきますね。奈良県を通るのが待ち遠しいわねー。ホーム下に俊徳道の表示が運転席から見えるようにしているのか知らなかったな。わ、鉄橋のアーチもてっぺんまで見えるわ。大迫力。二人ともこの全面展望を満喫していますね。めったにない機会ですから。島風のお楽しみといえばカフェ車両だな。ご飯やサンドイッチも食べられるんだぞ。伊勢志摩にちなんだものが多いですね。そもそも食堂車というのも珍しいです。八木を出て、産地に入ったあたりで食べに行こうか。新幹線みたいに、ワゴンでもいろいろ運んでくれるのね。座席にいながら、美味しい飲み物を楽しめるのはいいわ。おお、火の鳥だ。赤と青、対になる感じがいいわね。全面展望でのすれ違いは格別だな。しかもこの大パノラマ。おしぼりと記念乗車証をもらったぞ。わざわざ座席まで届けてくれるんですね。ところで、近鉄っておしぼりにこだわってるの？
普段の特急にもよく置いてあるけれど、1951年から続く近鉄特急伝統のサービスだ。昔はアテンダントが手渡ししていたんだが、1990年頃に今のようなセルフサービスになった。島風ではかつてのように手渡ししてくれるんですね。これも他の特急とは違う点ですか。島風って今年で10周年なのね。そう、今回乗ろうと思ったのも青によしとともにアニバーサリーだったからだ。そういえば先月青によしの撮影に行っていたんでしたっけ。ああ、2日間フリー切符もあるし、また都内機会だったからな。島風は難波発以外に京都発と名古屋発がある。3本とも賢島まで運転されるぞ。私たちの場合、京都でも良かったんですね。まあ、難波の方が若干近いですが。今日はそもそも京都便の運転がないんだ。島風は車両点検のために運転されない曜日がある。この新玉でトンネルを抜ければ奈良県へ入るぞ。警笛は意外と重々しいわね。運転席に近いからか普段より大きく聞こえるな。そろそろ大阪線での奈良県最西端の駅、関谷駅が見えてきますね。駅散策では早朝に来て、ドンズル坊へ向かったわね。そうか、ここからは駅散策の駅を続々通過していくんだな。せっかくですから、各駅でいろいろと話してみましょうか。続いては二条駅ね。美味しい洋食屋さんへ行ったわ。ハンバーグ、美味しそうだったな。本格的な洋食でしたよね。今でもメディアに取り上げられるなど大人気だそうです。近鉄下田駅です。公園を歩いたり、二条山博物館を見学したりしました。博物館は、後の二条山登山で生かされたな。生かされました。かね？ご移動だ。ここの駅散策はまだだが、とある催しに行ければ、取り上げたいところだな。快速急行も止まる大きい駅ですが、随分後回しになってますよね。近鉄の車庫があるゆえ、一度は行っておきたいんだが、土日になかなか休みが取れなくてな。菊山駅では、観光集落跡の撮影をしたな。特急だとただの通過駅だけれど、私たちにとっては一駅一駅にドラマがあるのよね。駅散策やっていてよかったと思いますよね。動画で見返した後だとどの駅にも思い入れがあります。そういえばこれ、ボタンで動く電動リクライニングなのね。電車だと相当珍しいんじゃないですか。やはりグリーン車以上の高級座席でしか見ることはできないだろうな。高田も通過ですね。あのホームで見ていた憧れの特急に今乗っていると。あ、今度はオレンジの特急よ。おなじみねー。あれはビスタカーだな。
近鉄特急伝統の2階建て列車だ。島風も2階建てだから、一応ビスタカーの分類に入る。ロゴなどはついていないがな。2階建てっていいわよね。こういう高い視点から景色を眺められる非日常体験。普段より低い階下から眺められるのもまたいいものだぞ。近鉄って多彩な特急を活用して私たちを何度も楽しませてくれますよね。伊達で特急料金取ってるわけじゃねえんですか。さあ、間もなく大和八木に到着だ。大阪便島風では奈良県唯一の停車駅だぞ。ここで降りる人もいるんですかね。難波から八木まで乗車券分は別として1260円だから、比較的手軽に島風を体験するのに利用する人もいるんじゃないか。でもせっかく乗るのにここまでじゃ物足りないわよね。一瞬左に見えたのは二目地連絡船だ。京都便の島風はここを通り高架ホームへ入ってくる。京都と伊勢をつなぐ特急はあそこから上のホームへ入ってきていたんですね。こっちを見たり撮影している人が多いわ。こんなにクールな列車みんな注目するわよね。私もそうだが、近鉄沿線民の憧れだろうな。次の停車駅は伊勢市。約1時間ノンストップだぞ。長距離運転は大変ですね。あ、運転手さんが降りたわ。ここで交代するのね。ちなみに島風は特急運転資格を持つ運転士の中でも特に優れた運転士しか運転できないんだ。運転士のエキスパートが担当しているんですね。まさに近鉄特急の花形。きっと運転士さんにとっても憧れの特急なのね。耳なし駅、大和三山、耳なし山の最寄り駅だな。駅散策第2回でしたね。初々しいヤシカが見られました。今となっては恥ずかしいが、ここは桜井駅ね。実は JR 線しか使ってないんですよね。近鉄では降りたことがない。桜井線の駅散策は JR の切符だけで完結させていたからな。お待ちかねのカフェ車両へ行くわよ。ほぼ満席でしょう。賑わっていますね。大阪出発からかなり経ったが、この時間でも街ができているとは。お昼時だから仕方ないわね。島風10周年のソーダですって。食後に頼んじゃおうかしら。喫茶店のようね。そして大きな窓に流れていく景色。一度は体験したかった食堂車が今ここに。トンネルに入ると夜かと錯覚しちゃいますね。もはやここに座るだけでお腹いっぱいなんだが。
カフェ専用メニューは3つあるけれど、ここは駅弁じゃお目にかかれないカレーよね。奇遇ですね。私もカレーの気分だったんですよ。皿一杯のカレーを動く列車に乗りながら食べるというのも、もうクルーズトレインでもない限り叶わないだろう。もう三重県入っているのかな。並んでいる間に結構時間経ちましたもんね。この田園風景見覚えあるわよ。松坂牛カレー早速いただきましょう。10周年コースター付きだ。嬉しいな。揺れには少し気をつけないといけませんね。おいしい。牛肉の旨味が溶け込んでいるカレーよ。正直なところ、具材は控えめですが、程よい辛さで、スプーンが止まりませんよ。列車の中で温かいカレーを食べられるだけで、プライスレスなんだよな。お、伊賀鉄道の発車だ。元東急のステン列車用だな。一瞬で追い抜きましたね。こちらは特急だからな。圧倒的スピード。島風アニバーサリーそうだよ。座席に持ち帰って飲みましょう。アイスが溶けないうちに移動しましょう。果てしなく続く新青山トンネル、今日に限っては特別な光景だな。大手私鉄、最長トンネルでしたよね。出口の光が、遥か先ですよ。普段の車内動画では、トンネルシーンは大体カットするんだが、今回に限っては、面白い映像になりそうだな。いつもの横窓撮影だと、ただの壁ですからね。濃い青から薄い青、アイスクリームの白のグラデーションが、まさに島風色ね。綺麗ですけど、早く食べないと溶けますよ。東青山駅を通過。この駅からは、名古屋統括部だ。近鉄も地域によって、部署が分かれているんですか。ちなみに私たちが普段使っている西青山伊勢は、すべて大阪統括部だぞ。京都や奈良も含めて、大阪統括部なんですね。まだ話していなかったが、プレミアムシートの中でも、特にこの先頭車は、ハイデッカーといって、数段高さが高くなっている。カフェ車両行く時に、他の車両通りましたけど、確かに高さのある座席は、ここだけでしたね。そんな限られた座席の中でも先頭という、さらに限られた席に座れるのは、運が良かったな。一生ものの体験かもしれませんね。この青空と白い雲を、そのままコップに注いだような、ずっと見とれてしまうわね。溶けますよ。もう間もなく。伊勢中川だ。名古屋線への乗り換えでおなじみだな。今回は短絡線を通らず、伊勢方面へ通過ですね。
左手に分かれているのが、名古屋へ続く中川短絡線だな。さらにこの少し先に、名古屋方面から合流する線路が入ってくる。名古屋始発の島風は、ここから伊勢方面へ入ってくるんですね。中川から先は、すべての島風が同じ線路を走るぞ。赤福の広告も出てきて、いよいよ伊勢市が近づいてきましたね。この区間は、上本町行きと名古屋行きを同時に見られる、個人的には熱い場所だな。思えば特急でなくても、大阪発の急行がこの辺りまで来るわけですからね。近鉄の路線網の広さを実感できますよ。へえ、スマホで走行映像が見られるんですか。ちょっと繋いでみましょうかね。すごい、運転台からカメラで撮っているんですね。これなら後ろの座席でも全面展望を楽しめるな。今回我々は直に見られますけどね。ほう、背面展望もまたいいものだな。特急停車駅の松阪も島風は通過だ。昼にも食べた松阪牛で有名ですね。大阪でもたまに聞く駅ですよ。ちなみに並行する在来線はオレンジの JR 東海に変わっているぞ。大阪を走っていた頃は建物が立ち並んでいたけど、ここまで来るとガラリと変わったわね。それでも線路は2本でまっすぐ、変わらず綺麗ですよ。多くの観光特急によって、この線路も支えられているわけだ。私たちの特急料金で、広大な路線網を維持しているんですね。新幹線ではよくある配線だが、こう正面から見られるのは珍しいだろう。のぞみのために他の新幹線が横へ避けるやつね。しかし思ったより行き違い電車が少ないような。平日の日中だしな。普通電車も大阪ほど本数はない。観光地案内が流れていますよ。観光特急らしいですよね。西空平安の森の紹介だ。でもこれ急行でも流れるんだよな。しかし最寄りの西空駅には普通しか止まらないという。何ですかそれ、気になってきますね。久々の停車駅、伊勢市に到着だ。伊勢神宮外宮の最寄り駅だな。ここでお参りする人も多いでしょうね。ヤギまでは乗る人が多かったけれど、この先は降りる人が多そうね。この先も伊勢島の観光地最寄り駅を主に泊まっていくぞ。あ、みじゅまるですよ。ポケモンとのコラボね。伊勢でもやっているのね。ラッコのポケモンか。トバといえばラッコだからな。賢島にもフォトスポットのようなものがあるらしいんで、見て帰りましょう。この駅にも JR が通っていて、快速三重が運行されているぞ。名古屋から伊勢参りに行くなら、
近鉄特急か快速三重の二択になりますよね。少し前までは近鉄が優勢だったが、値上がりがあったからな。これからどうなるやら。関西民としては近鉄を応援したいわね。まあ、とはいえ JR 東海にもかなり世話になっているしな。あちら立てればこちらが立たず。と、どちらも特色ある素晴らしい鉄道会社ですから。あっちには JR の車両基地が見えるな。ここが終点の列車が多いんですかね。あ、あれ？発車したばかりなのに、もう止まるみたいよ。宇治山田駅は、伊勢市の隣の駅だぞ。この距離でわざわざ止まるんですか？伊勢神宮最寄りのターミナル駅として作られたのが宇治山田駅だ。この先、鳥羽線ができるまでは終着駅で、天井が高い、デザイン性にも優れた駅なんだ。ああ、近鉄としてはこちらの方が伊勢神宮の最寄りということですか。デザイン性のある駅舎って気になるわね。歴史も長そうだし。今度下宮に行くことがあれば、宇治山田で降りてみるか。ここからは近鉄鳥羽線。次の停車駅は、鳥羽だ。鳥羽も有名な場所ですよね。伊勢島、と、飛ばされることが多いですが。実のところ、伊勢、鳥羽、島の順番なんだ。水族館が有名だな。鳥羽に限らないけど、海鮮も美味しいんですってね。カフェメニューにも、シーフードピラフがありましたね。しかし松阪牛も美味しいですから、悩みどころですね。贅沢な悩みだな。思い出したんだが、以前は海の幸、味噌ラーメンというのもあったんだ。ラーメンがあったの？電車の中でスルー。今のメニューもまた、次に乗った時には変わるかもしれませんね。この伊鈴川駅は、伊勢神宮内宮の最寄り駅だ。少し離れてはいるが、徒歩でも行けるぞ。他の特急は止まっているみたいだけど、島風は止まらないのね。島風乗る人は大抵、下宮の方からバス使うだろうしな。おかげ横丁でしたっけ？伊勢神宮参拝の時には、そちらにも行きたいですね。冬場に一度行ったが、赤福ぜんざいが美味しかったぞ。食べ歩きもいいわね。しかしまあ、伊勢島を満喫しようとすると、お腹いっぱいになりそうですね。身も心も満腹になるだろうな。ここらで少し違った展望をお届け。すごいでしょ？開放的でしょ？近鉄特急独自の到着チャイム、いいですよね。今のは初めて聞きましたが。我は海の子、という名人に作られた、歴史ある歌だ。確か教科書にも載ってたんじゃないか？曲名は見たことあるかもしれません。海の町、鳥羽にはぴったりねー。
伊勢志摩ライナーが止まっているな。黄色は久々に見た気がする。志摩風以前はあちらが伊勢志摩観光の顔だったんでしたっけ。メインは志摩風に譲ったが今でも活躍しているぞ。あっちもスマートでかっこいいわね。どことなく親近感があるわ。そういえば色合いがそっくりだな。まさか鳥羽で全員降りるとは。あれだけにぎわっていたのに一気に静かになったわね。まあ貸し切りのような感じで楽しめるのは嬉しいかな。こうやって通路真ん中で撮ることもできる。発車したら座りましょうね。ここからは近鉄しませんだ。次は宇方に泊まるぞ。宇方って不勉強ですが何があるんです。宇方は志摩スペイン村への最寄り駅だ。バスが出ているぞ。ああスペイン村の最寄りなんですね。それは納得です。スペイン村へ行く人残ってる。まあ他の車両には乗っているかもしれないし、個人的には注目したいテーマパークですけどね。志摩線はカーブが多いから特急でもほとんどの区間で速度を落として運転される。ここまでは直線が多かったですけどだいぶ様子も変わりそうですね。ここから一時的に単線区間になるぞ。ここまでずっと伏線だったから新鮮な気分ね。伊勢志摩の海鮮かってくらい新鮮ですね。ちょっと無理があるんじゃないか。いい加減にせんと。ああ、はは。聞かなかったことにしてくれ。単線区間はどことなく吉野線を思い出すな。アスカにとって吉野線は馴染みありますもんね。線路2本に戻ったわね。スピードも少し上がったかも。しかし建物もほとんど見当たらなくなりましたね。緑の自然を駆け抜ける島風もいいものだな。ローカル線でよく見る景色でも島風の展望だと疾走感抜群よ。この島線は特急路線でな、一般車は普通のみ、しかも日中は1時間に1本だ。それなおのこと、吉野線と似ていますよね。なんなら加算運賃があるのも同じだな。大きな違いは線路幅が違うということか。志摩線はもともと他社の路線で、引き継いだ時は吉野線と同じ表記だったんだが、大阪、名古屋方面との直通のため、標準機にかけ直されたんだ。同時に山田線とをつなぐ、鳥羽線が建設されて、伊勢志摩が一本に繋がったというとこだな。あれ？伊勢と鳥羽をつなぐ鳥羽線が、後からできたんですか？もともとは分かれていたのね。鉄路に歴史ありね。支線でなく同じ路線で、わざわざ路線名が3つに分かれている理由だ。
また単線になりましたね。ということは間もなく、姉妹そべだな。ここもちょっと面白くてな。あれが姉妹そべ駅だ。おしゃれだろう。どこかヨーロッパっぽいわね。あ、もしかしてスペイン？そう、スペインの建物がモチーフになっている駅舎だ。でもスペイン村への最寄りってまだ先の尾形ですよね。かつてはこの姉妹そべ駅からバスが出ていたんだ。島スペイン村は旧磯部町に作られ、最寄り駅も同じ磯部の駅が選ばれた。しかし磯部町は後の合併で大きな島市にまとめられ、スペイン村へのアクセス駅は島市の玄関口である宇方駅に変わったというわけだ。それで作り込まれた駅舎だけが残ったということですか。見た目から間違えちゃいそうだけど、島スペイン村へは宇方駅、ねえ。間もなく宇方駅だ。先頭車両だと、運転士向けのアナウンスもよく聞こえるな。ここまでで伊勢神宮への2駅、鳥羽と来て、島スペイン村、有名観光地ばかりですね。これ、終点まで乗り通す方が珍しいんじゃない？まあ大抵は、ここまでのどこかで降りるよな。宇方を出たらいよいよ終点、賢島だ。ここを出たらわずか5分ほどで着くぞ。長かった島風の旅も、いよいよクライマックスですね。大阪からはるばる2時間20分。全く退屈しなかったわ。この優雅で楽しい時間も、いよいよ終わってしまうか。まだ観光地へ着いていないのに、もう名残惜しい感じしますよね。そうだ、島風のコンセプトは、乗ること自体が楽しみとなる電車。今回初めての乗車だったが、それを十分すぎるほど体験できたな。本当よね。単に観光地への移動手段なだけじゃなくて、移動手段をも観光にしてしまう素晴らしいものだったわ。快適性はもちろん、景色、景観やグルメでも楽しませてくれますからね。これは売り切れるほどの大人気になりますよ。もう10年でしたよね。長く愛されるのも納得です。長い近鉄特急の歴史の中でも大きなターニングポイントとなった列車だろうな。ご注意ください。近鉄特急島風をご利用いただき、ご乗車ありがとうございました。まもなく賢島に到着します。出口は左側です。扉にご注意ください。車内にお忘れ物ないようにご注意ください。近鉄特急島風をご利用いただきありがとうございました。まもなく賢島に到着します。2013年に新時代の伊勢島特急として誕生した島風。その人気であっという間に近鉄の顔となり、国内外多くのお客を伊勢島へ連れて行ってくれた。運行開始から10年、その人気は衰えず、今もなお我々の旅を彩ってくれる観光特急島風にぜひ乗ってみてくれ。伊勢島への旅を一生ものの思い出にしてくれるぞ。近鉄の一番南東の駅、賢島よ。
最果てまで来た感じがします。長距離を走る特急だとなおのこと。降りてくる様子を見るとまだ結構乗っていたんですね。やはり私たちと同じく終点まで乗りたい層もいたんだな。アスカは以前に賢島自体には来ていましたよね。そうだ、一人旅で来ていたな。その時もこうやって島風を見ていた。あの時の夢が今日叶ったんだな。島風が二つ並んでいるわ。先についていたのは名古屋便だな。大阪便と同じ夕方に折り返し運転されるぞ。今度は伊勢島からの帰路を楽しませてくれるんですね。しっかり休んでまた頑張ってねー。